はい、本日はですね、はやぶさ2が地球に帰還しまして、まあ、約半年経ちました。で、これから始まるリュウグウの石の分析について、お話をしていこうと思います。私、東京大学の、立花と申します。はやぶさ2計画においては、石を取るサンプラーという装置の、開発に関わる、まあ、理学面の取りまとめ、それから、これから始まる分析の方の、取りまとめを担当しております。で、まあ、どうしてこの石にいろんなことを聞きたいのかっていうことを含めて、はやぶさ2計画の、まあ、全体もお話しながら、話をまとめていきたいと思います。よろしくお願いいたします。まず最初なんですけれども、今、佐竹先生のお話もありましたけど、地球惑星科学っていうのは非常に多様な分野を取り扱います。この JPGU が昨年出版しました地球惑星生命というこの分野の最前線をまとめた一冊の本があるんですけれども、地球惑星科学が果たす役割っていうのは大きく分けると多分2つの方向があって、その1つはですね、まあ、現在社会が取り組んでいる、まあ、私たち人間が地球に暮らしていくための持続可能な開発目標の達成などに、まあ、その基盤として、理学の面からサポートをする。まあ、その意味で、まあ、社会全体にこの地球惑星科学をまあ伝えていくっていうようなこと。それからもう一つは、まあ、科学っていうのは好奇心によって駆動されて進むものです。で、この地球や惑星や生命の起源っていうのは、かねてより人類が知りたいと思っていたことで、まあ、例えばこのはやぶさ2計画に関して言うと、太陽系の起源が一体どういうものなのか、その地球において生命がどうやって生まれてきたのかっていうようなことへの答えをまあ求めるものであるということで、まあ、この分野というのは地球とは何か、惑星とは何か、生命とは何かっていうことをいろんな形でまあ問い続けていく学問だと思っています。で、前半の佐竹先生の話は、まあ、地震を通じて、まあ、地震のメカニズムもそうですけれども、その社会との関わりも含めてお話しくださったと思いますけれども、私の方は好奇心からその地球や惑星がどうやってできたのかっていう、まあ、その人類の好奇心を満たす活動ということでお話をしていきたいと思います。で、話の流れとしましては4つのパートに分かれておりまして、なぜ私たちがリュウグウを目指したのか、それからリュウグウで何を見たのか。で、昨年12月に、帰ってきました。で、まあ、これは一つ大きなイベントだったので、それについて。で、それから報道等でされています通り、無事に粒子、サンプルが持ち帰られてきましたので、そのまあ分析についてということで、4部構成でお話をしていきたいと思います。はい。では、まず、私たちが、まあ、はやぶさ2計画が、まあ、なぜリュウグウという星を目指したのか。この直径が1キロにも満たない小さな天体です。で、その小さな天体が、まあ、どうしてその太陽系のことをいろいろ教えてくれるのかということを、少しちょっとお話をしていこうかと思います。で、こういう分野の研究者が、どういうことを知りたいと思っているか。と言いますと、まあ、大きく言うと多分こういうことなのかなと思うんですけれども、その私たち現在地球に暮らしていますけれども、ずっと遡ると生命の誕生っていうのがあって、で、その前には多分地球が、その多分じゃない、その前には地球が誕生していて、で、地球の生命の誕生には海という液体の水が非常に大きく関与したと考えられています。で、この地球は突然誕生したわけではなくって、その始まる前には、太陽系の中でいろんな惑星が作られる、しかもなんかこういう小さな天体が集まって作られるっていうことがあって、で、こういうものたちも太陽系が誕生するっていうところが最初にあって、で、まあ、そう思うと銀河系の中にはいっぱい星が誕生するよね。で、そもそもじゃあ銀河系って何だろうということに、なんか私たちのこう起源を知るっていうのは、どんどんこう始まりを遡って、その積み重ねを知るということなのかなと思っています。で、私自身はこの始まりの積み重ねを、まあ、できるだけ見てきたように、正確に記述するっていうようなことを目指したいというふうに考えています。で、このはやぶさ2計画においては、その大きく2つの、サイエンスのテーマを挙げています。で、1つは、こういう
その小さな天体に行くことで、小さな天体というのは大規模な地質活動を経験していないために、古い情報を記録しやすい。なので、その太陽系の始まった状態ですね、惑星を作る前の最初の太陽系の状態を知るのに役立つのではないか。で、それから、その地球の海や生命というの材料である水や有機物というのは、その地球に対して外部から、持ち込まれた、太陽系のどこかから持ち込まれたと考えられているわけですけれども、その材料が一体どういうふうにしてやってきたのかっていうようなことについて考えたい。で、そういうものを知るために、つまり昔々の話ですね、今から45億何千万年とか前の話を知りたいということなんですが、それを知るために、私たち だけでなく、その地球科学全体においてですけれども、その地球の歴史を遡るとか、地球の営みを知るときに、よく使われるのが、その、個体、です。石が教えてくれるということで、その、石になっていると、その中では原子が自由に動きにくい、原子や分子が自由に動きにくいために、できた時の状態っていうのをまあ保ちやすい状況になります。ですので、こういうその世界のさまざまなところに出かけて、地球科学者は石を取ってそれを分析することで、地球の歴史であるとか、生命の歴史、それから地球内部がどういうものであって、その地震や火山がどういうメカニズムで発生するとか、その大気や海が地球史を通じてどう変動してきたのか、でそれが気候として、どういう歴史を持っていたのかというようなことを教えてくれるわけです。なので、この石は古い情報をずっとキープしてくれる、あまり動かないというのが特徴で、例えばですね、これミロのヴィーナスって大理石から作られている彫刻ですけれども、これ2000年間多分座ってないです。で、流動性があまりないので、このまま作られたままの状態を、保っている。もちろん脆いので割れたりはしますけれども、こういうその石を使うことによって古くの情報を知らず、でなので水とか有機物って言っているなんかこう雲散霧消しそうなものなんですけれども、それが石の中にこう閉じ込められているっていうようなことで、昔に遡れるのではないかと考えているわけです。でこれまでもこういう研究というのは行われていて、隕石というその宇宙から降ってくる石を調べることによって、その太陽系が先ほどちょっと話しましたが45億6700万年前に誕生したであるとか、その太陽系の材料っていうのが銀河のさまざまな星からやってきたということ、それから太陽系の中で惑星というのは、太陽系が誕生してから、1億年も経たないようなうちに、惑星が作られたというようなことまで、この隕石を調べることによって分かってきています。で、今の話をちょっとまとめますと、そのこういう、はるか昔に誕生したこと、銀河のさまざまな星から材料がやってきたこと、でかつその隕石っていうのは実は一種類ではなくて非常に多くの種類がある。つまり太陽系が誕生した頃にもさまざまな何らかの過程があって、惑星の材料の多様化が起きたということ。それからその隕石の中には実は水とか有機物を含むような隕石もある。でつまりこういうものたちが、こういうものたちが地球に対して海や生命の材料を持ってきたかもしれないというふうに考えられているわけです。で、ちょっと少しだけですね、学術的なプロットになってしまうんですけども、例えばその水素という元素がありますけれども、その水素っていう元素には、普通の水素に比べて2倍の重さを持つ重い水素っていうのがちょっとだけ存在しています。例えばその太陽においてはその重たい水素っていうのが約5万分の1ぐらい、存在しています。で木星とか土星とか天王星海王星。で地球の海というのを調べてみると、じゃあ太陽よりも10倍弱ですね、重たい水素が多くって、重たい水素と軽い水素がちょっと多くなってくる。だから太陽の水素をそのまま使うと地球の海って作れないということになります。で一方、太陽系の中のいろんな天体、他にも調べてみると、水星というほうき星ですね。ほうき星を、いろんな方法で観測したり、分析をしたりしてみると、なんか地球の海よりももうちょっと
重たい水素が多いということになります。で、地球の海とよく似ている水素の重たい水素の量を持っているのが、実はなんかある種の隕石であると。で、それがだから水とか有機物を持っているような隕石っていうのがよく似ている。で、だから、まあ、単純に考えるとこれを地球に持ってくれば海とか、生命の材料になるんじゃないかということが考えられてきたわけです。ですが問題はこれがどこから来たのかよくわからないということです。空から降ってきているので空のどこから来たのかっていうのがわからない。宇宙から来たことは確かなんだけれども、それが太陽系の大きな構造の中のどこから来たのかがわからない。で、一つ考えられているのが、この水や有機物を含む隕石というのが C 型というのに分類される小惑星。で、これどういうところにいるかというと、小惑星帯と呼ばれる火星と木星の間の、何十万という確認されているだけで存在する小さな、天体たち、の中の、主要メンバーですね。その主要メンバーとして考えられている C 型小惑星から来たんではないかというふうに考えられています。で、だけどこれは考えられているだけで誰もそれを実証したことがない。ということで、そのはやぶさ2というミッションは、この、その地球に水や有機物、海や生命の材料をもたらしたかもしれない隕石のふるさとを訪ねる。で、また、その水とか有機物が生き残っているということは、実はそんなに加熱を受けていない。例えば私たちがお茶碗を作るときには、粘土をこねて、それを釜に入れて焼いて、脱水させてカチカチにしてっていうことでお茶碗を作るわけです。で、なのでこういう水の痕跡が残っているということは、あまり加熱を受けていない。で、加熱を受けてないと、実は昔の情報を忘れないでいる。温度が上がるとちょっとフラフラしてきて昔の情報を忘れてしまうんですけれども、その情報を忘れないでいてくる。なので、一石二鳥で、あ、これはそうかもしれない隕石の写真ですけど、すいません、説明してませんでした。その太陽系の始まりであるとか、地球の海や生命の材料がどうやってきたのかっていうことを調べるには、この C 型小惑星が一体何であるかということを、しっかりと調べてあげるということが重要だということになり、はやぶさ2という計画が、理学を主導で立ち上げられました。で、太陽系の始まりを記憶して、地球に海や生命の材料をもたらしたかもしれない石を求めるということです。で、私自身は、多くのですね、理工系の研究者の皆さんと、協力をして、僕たちが一体どのくらいのサンプル量があれば何ができるかというようなことを調べながら、化学分析に必要な資料量、100mg、0.1g です。を、小惑星の表面の複数地点で採取をして、地球上での汚染を最小限にして、調べるような石を取る機械。石を取る装置の開発に関わってきました。で、どういう仕組みになっているかというと、着地をしたときに、弾丸を発射して、小惑星の表面というのは地球に比べて1万分の1程度の重力しかありませんので、多くの粉が巻き上がって、上に上がってきてくれる。で、それを格納室に入れて、このように地球の機関のカプセルに入れるという形で、これははやぶさ1号機を踏襲したものです。ですが、はやぶさ1号機っていうのは、この先ほどの弾丸を撃つところをがうまくいかなかったので、今度は、宇宙でちゃんと弾丸を発射して石を取るような、システムにするということで、私たち開発を行ってきました。で、いろいろこういうメンバーでですね、理学、科学者、それからエンジニア、それから、産業界の人々などと一緒に、開発をしてきました。で、私たち主に理学の担当者は、基礎的な実験をいろいろ行ってきまして、これサンプラーホーンという先ほどのアニメーションに出てきた筒の部分です。長さが約1メートルあります。で、この中での粒子の挙動を調べるために、このような実験装置を組み立てて、これ実際さっき同じような
ほとんど同じ距離感ですね。1メートル先のところに、粒子格納室を入れて、そこで弾丸を発射して、どのぐらい資料が取れるのかっていうのをやってみる。で、これただ地球の重力下なので、そんなに資料は入ってこない状況です。重力で落ちてしまうので。ですが、こういう状況でも100ミリグラム、先ほど僕らが目標に挙げた量は取れそうだというようなことは見えていました。で、それ以外にもですね、実際、もう少し小さな重力でも実験をするために、これドイツ・ブレーメンにある、落下塔という100何十メートルぐらいの塔なんですけど、その塔の頭からこのミニ実験室を落下させて、微小重力を発生させて弾丸を撃つというような試験もしてみました。で、ここに動画があるんですけど、こちらの方で、塔の上から下を見ているの、映像になります。さっき挙げた、ちっちゃな実験コンポーネントが下に落下をしていきます。で、その中でこちらの画面で弾丸を発射します。弾丸は、右からやってきて、ここに砂地があって粒子が舞い上がる様子が見えていただけるかと思います。ちょっと縦横の90度回転しているものですけれども、どうなるかっていうと、今落ちて、で、弾丸を撃って、ここで舞い上がったものを、40% ぐらいのスケールのものだったんですけれども、まあ、石を取るというようなことをやってみて、微小重力下ではやはり数倍程度サンプルの収集効率が上がるというようなことも、調べたりしていました。で、また改良点のまた一つとしては、この石を取って帰って石を入れて帰ってくるコンテナ、今日はここにレプリカも準備しましたが、こういうサイズのものです。で、これを汚染を少なくするために密封するっていうのを、はやぶさ1号機よりもより密封度を高くする。それから、この中に、石が入ってくるのはここの部分なんですけど、ここを3部屋構造に変える。それから、中に密封して帰ってくるので、中にガスが溜まるかもしれないので、溜まったガスを、ガス採取装置というのを作って、下から穴を開けてあげて、ガスを採取するというような仕組みも作りました。で、無事に全てが完了して、はやぶさ2に取り付けて、無事に2014年の12月3日に打ち上がったわけです。で、それから3年半の旅を経て、はやぶさ2は小惑星リュウグウにたどり着きました。で、私たちが初めて見るリュウグウというのは、なんか予想よりもちょっと違ったもので、そろばん玉の形をしていて、で、岩が集まったガサガサな構造って、これはまあ予想をしていたんですけれども、もうちょっとなんか砂が集まった砂場みたいなところがあるんじゃないかと思ってたんですが、そうではなくて、ほとんどどこ見ても岩だらけだったという感じです。で、岩自体も、最近も論文が出ましたけれども、なんかスカスカで、割とこう穴だらけの構造をしてるんじゃないか。で、とても暗くて、100の光を当てると2ぐらいしか返ってこないような、地上にある隕石よりも暗いものであると。で、またこれが嬉しい情報だったわけですけれども、岩水鉱物という構造に水を含むような、石が存在している、表面至るところに存在しているということも分かってきました。で、着地に関しては、こういう非常に危険な、これ全部危険な石なんですけれども、その危険な石を通り抜けて、これ大体の実スケールになっていますけど、はやぶさ2は着地をしました。2019年2月にこの第1回目の着地が行われ、この着地の瞬間に無事に弾丸が発射されたということは私たちは確認をしました。で、ただ残念ながら弾丸を発射したということも確認されただけで、実際どのくらい取れたというのはこの時点ではまだ分かっていません。で、2019年の4月には、はやぶさ2は、人工クレーターというものを、作って、小惑星の、小惑星スケールでの衝突実験、クレーター形成実験というのを行って、作られたクレーターの近くに着陸をして、石を取るということを行いました。で、まあ、こういうミッションっていうのも多くの人が関わってくださって、多くの仲間たちとやってきたわけですけれども、残念ながらその途中でですね、
お亡くなりになった仲間たちもいて、特にこの大切な仲間だった飯島さんや岡本さんの名前がついた岩というのも、こういう形で、まあ、お名前をつけることができたということです。で、クレーターこの辺にありまして、この20メートル先ぐらいのこの辺りに着地をしました。2019年の7月に、はやぶさ2は2回目の着地を行いました。で、この時もですね、順調に、すいません。着地時に弾丸を発射することができて、まあ、僕たち石を取るチームとしては、ちゃんと表面複数地点で、サンプラを、始動する、稼働することができたということを、まあ、初めて証明できたかなということで喜んだ次第です。で、その後、2019年11月に、はやぶさ2はリュウグウを去って、約1年間の、旅を経て地球に帰ってくるということになりました。で、私たちはその地球に帰る、もう2年ぐらい前からいろいろ準備をして、回収に向けた、作業を進めてきていたわけですけれども、思いもがけなかったこととしては、新型コロナウイルス感染症のパンデミックでした。で、これでいろんな計画に影響もあったわけですけれども、いろんな組織間であるとか、まあ、プロジェクト内とか、まあ、様々な調整や交渉などいろいろあって、無事に2020年に、ごめんなさい、の12月に、回収に向かうことができたということです。で、2020年11月の頭に、私たちは、日本航空さんのご厚意でつけていただいた JAL のはやぶさ便というチャーター機に乗って、南オーストラリア州のアデレードに、入りました。先発隊14名が、このタイミングでアデレードに入って、で、そこで、隔離期間ですね、2週間のテレワークを2週間の隔離を行って、その間、PCR 検査を2回受けるなどして、まあ、入念なコロナ対応をして、ようやく2020年の11月16日、期間3週間前ですけれども、アデレードから、目的地である、南オーストラリア州のウーメラ、地域というところに向かいました。で、ウーメラというのは、はやぶさ2の初号機ですね。1号機も、ここに帰還したという場所で、10年の時を経てまた戻ってくるということになります。で、アデレードから600キロ、バスで移動しまして、ウーメラに到着しました。で、ここはですね、オーストラリアの、デパートメントオブディフェンスというところが管理をしているところで、この中の、まあ、施設をお借りして、回収に向けた作業の準備を始めたということになります。で、11月17日に、ここにたどり着きまして、この中の、事前に交渉して開けておいていただいたこのスペース、はやぶさの1号機が使ったのと全く同じスペースなんですけれども、このスペースに、最初は掃除ですね、掃除から始めて、この中に、日本から送った荷物を、開墾して、ミニ実験室を作るということを始めました。で、このような形で、ここに奥の方に見えているのが先ほどちょっとお話をしたコンテナからガスを採取するという採取装置です。で、これを入れるために、まあ、塵を避けるためのクリーンブースというのを、このように立ち上げまして、で中にガス採取装置を入れて、資料が、カプセルがですね、帰ってきてすぐにガスを採取できるような事前の準備を入念にリハーサル含めて行ったというような状況です。で、また、帰還直前には、ヘリコプターで探すことになるので、まあ、ヘリコプターチームの人たちとも、相談をしな、打ち合わせをしながら、まあ、回収に備えて、帰還の日を待ったということです。で、2020年12月6日に、私たち日本はですね、日本から、無事に、カプセルが切り離されたという情報を得まして、帰還に向けて、いよいよ始まるということで、まあ、緊張もしながら休息も取りつつ、期間を待ちました。で、この映像は、この画像は、はやぶさ2がカプセルを切り離した後に、地球を撮影したもので、ここにオーストラリアが見えています。で、ここに向かってカプセルがこの時点では飛行しているということです。
で、12月6日の、現地時間、午前3時58分に、はやぶさ2のカプセルは、地球に帰還します。ここに今見えていますけれども、あのカプセルが火球となって、飛んでいく姿が、見ていただけるかと思います。で、私たちもですね、そのヘリコプターでの回収チームとして、この火球を、現地で見ていました。で、いよいよ本当に帰ってきたというのが、分かって、みんな緊張と期待で、お持ちつつヘリコプターに、搭乗して、現地に向かったということです。で、回収どこに着地するのかっていうのは非常に細長い楕円のどこかというところで200キロぐらいの範囲のどこかということになります。もちろん軌道の、誤差もありますし、またパラシュートで最後降りてくるので風によって流されるということもあるので、どこに落下するかっていうのは難しいわけですけれども、カプセルから送られるビーコン信号を、5箇所の、アンテナで、キャッチをして、他にも他の手法なども使って、だいたいこの辺りに着地をしたという情報を得まして、ヘリコプターで現地に向かったわけです。で、だんだんとですね、日が出始めて、明け方になってくると様子もよく見えるようになってきて、このようにですね、この赤茶けた大地に何か白いものが落ちているということが分かりました。で、この白いものをよく見てみると、これははやぶさ2がカプセルのパラシュートでした。で、パラシュートは地球に帰還し着地をしてから切り離されることになっていて、風で飛んでいくかもしれないので、この周辺のどっかにカプセルがいるんだろうと思って探してたんですけど、何のことはなく灯台元暮らしで、カプセルはですね、パラシュートのすぐそばに、着地をしているということが分かりました。で、これが確認できたので、ヘリコプターは、ちょっと離れた位置に、着地をして、徒歩でですね、このカプセルに向かを探すということをしました。あ、ごめんなさい。これがその時の映像で、この年のですね、オーストラリア、これ夏ですけれども、雨が多くて、ウーメラも非常に植生が緑が多くて、なかなかこう探しづらかったんですけど、僕らが2年間練習してきたような雰囲気とは違うところだったんですが、歩き回って、最終的にカプセルを無事に発見することができました。もうなんか静かな砂漠というかブッシュですけれども、この静かな中にポツンとこう座っているというような様子でした。で、見つけましたというのを本部に連絡をして、2機目のヘリコプターで、残りの人員も集合してから、回収作業に入りました。で、パラシュートを取り外したりするときに火薬を使ったりしているので、それが十分にちゃんと作動しているかどうかなどの、安全確認をした上で、安全が認められたらもうすぐに私たちの実験室に持ち帰るための梱包をして、またヘリコプターで先ほどの、ウメラテストレンジの実験室に持ち込むということを行いました。で、帰ってきてもすぐですね、カプセルの中で石が入っているコンテナの状況を、調べて、安全そうだということが分かり、それをコンテナを取り出しました。で、この絵はこれがこう180度こっちに向いている状況ですけれども、こういう形で私たちその6年ぶりにコンテナに再開することができて、この中に一体何が入っているんだろうという期待をしながら、これを見ていました。で、その後すぐに、このコンテナはガス採取装置に取り付けられまして、この中のガスを採取して、その採取したガスは現在もちょっと分析が続けられていますけれども、無事にガスを採取して、この中をまたガスを抜いて真空状態にした、することもできて、これ6日に帰ってきて、これ7日ですね。もうこれ7日の夕方に、もうすべてをパックして、70名の隊の中のうち、5名だけが先に、カプセルと一緒に帰るということで、ウメラ空港から、5名でカプセルを護衛しながら帰ってきました。で、12月8日の朝、この時点で帰還から、約、
50時間ぐらい経っているんですけれども、無事に日本に5週間ぶりに帰国をしまして、宇宙科学研究所の方に、移動をすると。で、あいにく多くの人がですね、迎えてくれたんですけれども、あいにくこのコロナのためにですね、私たち2週間隔離をされなきゃいけないので、挨拶もできずに宇宙圏の中に入るということになりました。で、この宇宙圏のこの私たちがコンテナを開ける作業のスペースを隔離施設として扱っていただいて、他の人が一切入れない状況で、我々だけがこの中で作業をしてコンテナ開封に、進むということになりました。で、地球に帰還してから57時間後にこの施設に入れることができて、その後この中ではですね、3日半かけまして、持ち帰ってきたコンテナを開けるための、準備を行うということを行いました。で、これは私たちの3日半を30秒ぐらいに縮めた動画になってますけれども、いろいろずっと練習をしてきたこともあって、すべての作業はスムースに大きなトラブルもなく進みまして、予定をしていた12月11日の夜に、こういう形で最終的にサンプルを取り出すためのチャンバーと呼ばれる大きな装置に取り付けるというところまで成功をしました。で、これがその先ほどこの絵で見せてたのがここに取りコンテナを入れましたよっていう写真で、それがここに入りました。で、ここから順を追ってコンテナやサンプルは移動をしていって、今はここのあたりで、ここたくさん窓があるの分かっていただけるかと思いますけれども、この窓を通じてサンプルを観察したり、非破壊での分析をしたりっていうのを今行っている状況です。で、まず最初にここで何をしたかっていうと、蓋を開けて、その中の石を見ると。で、ここの底の位置を開けた絵がここにありますけれども、蓋を開けると、これレプリカ見ていただくと、すごく金属感が満載の、色味が見えているかと思いますけれども、実際帰ってきたものを開けると中は真っ黒な粉がいっぱいなのと、石がいっぱい入っていました。で、このボルトのネジの頭が5ミリぐらいなので、数ミリぐらいの粒っていうのがたくさん入っているということが分かりました。で、実は私たちこの時点で1週間が経って、それぞれ自主隔自分たちでの隔離に戻って、ここから以降は宇宙科学研究所のキュレーションチームの皆さんに、全てをお任せして、隔離を続けました。で、その残りのチーム、引き継いだチームの皆さんは、ここが1回目の着地だったんですけど、2回目の着地はですね、石がここに入っていて、これ簡単に分解できるように工夫したっていうのもこのはやぶさ2の改良点なんですけど、ここから取り出すとここに箱が出てきて、ここに2回目の石が入っていたという状況です。で、ここに入ってた石をザラザラっと開けてみた絵がこれで、見ていただくと、これ5ミリです。なんか1センチ級の石が2、3個入っているという、なんかこれを見た時におおっていう感じだったんですけど、無事に2回目の石もちゃんと取れてた。で、はやぶさ2のこの、キャッチャーの石を入れるところの特徴は、3部屋構造で別々の機械に取った石は区別して持ち帰るということができるという仕組みになっているので、それが十分に機能したということもここで証明できたかなと思っています。で、実際のサンプルの総量っていうのは5グラムを超えていまして、当初僕たちが目的にしていた、200ミリグラムを表面複数地点で採取するということに対しては、もう十分に50倍程度の石が取れたということで、十分満足したということです。で、これまで、宇宙科学研究所の方から発表されてきたことっていうのはこういうことで、非破壊で非汚染、石を外に出さずに、光を使った分析を行っていて、どういうものが見えてきたかというと、見えてる石すごく黒いんですけど、そのリュウグウで見たような水に関する鉱物中の水の特徴が見えています。で、また、もしかすると有機物であるとか炭酸塩に関連するような特徴が見えているということです。これ炭酸塩って、さっきのミロのヴィーナス作った大理石に入っているものですけれども、こういうものがどうもありそうだということが見えてきました。
で、それを受けて、その私たちが何を目指すのかということを、残りの時間でちょっとお話をしたいと思います。で、この石たちについて、とにかく石が何を語ろうとしているのかというのに耳を傾けたいと思っています。これ、宮沢賢治の奈良の木大学士の野宿という、お話の中で、石の中の花崗岩の中の、自鉄鋼と雲母が喧嘩をしていると、なんかお前のせいで足が伸ばせないんだみたいなことを言ってるんですけれども、これは、花崗岩の中の、雲母と自鉄鋼で、まさになんかここ足が伸ばせないような形できっと文句言ってんだろうなというような状況になっています。で、僕らがやることはまさにこれで、その竜宮の石を使って、もういろんな方法でお話を聞いて、その太陽系の始まりであったり、地球や海や生命の材料がどうやってきたのかっていうようなことについて、事情聴取を行うということになります。で、もうちょっとだけ具体的に言うと、その、太陽系の材料がどんなもので、太陽系の一番最初の化学条件がどんな感じであって、誕生直後の太陽系がどういう姿をしていて、その中でリュウグウって多分もともとはもうちょっと大きかったと考えられてるんですが、それがどういうものであったのか。で、リュウグウの中で一体どんな物質進化が起きて、C 型小惑星っていうのはだからそもそも何なんだっていうこと。それから地球に水や有機物っていうのをこの C 型小惑星が供給し得たのかどうかというようなことを考えたいと思っています。で、そのために、もうすぐですね、来月あたりから1年間、はやぶさ2プロジェクトの中で初期分析ということを行います。で、これは6つの、国際科学チームになっていまして、それぞれ、ここに挙げたですね、日本が誇る、地球外物質科学の、皆さんがリーダーとなって分析を行ってくださいます。で、それぞれのチームがどういうことをしようとしているのかってことについて最後簡単にお話ししたいと思います。まず科学分析チームにおいてはリュウグウ試料の科学的な特徴、最初にお話したんですけど、隕石っていうのは結構多様なので、このリュウグウっていうのが、その多様な地球外物質のどういうものに相当するのか、似てるのか、それともはたまた全く似てないのかっていうことを知るために、平均的な化学組成と、いろんな元素の同位体組成について調べる。で、また、構成要素、リュウグウの中にあるいろんなものが、一体どういう同位体のばらつきがあるのか、それから、どういう時期に作られたのか。っていうのも実は同位体を使うとそういうことを調べることができるので、それについて考え、その地上の隕石と比較をすることで小惑星リュウグウの起源や成因について考える。それから石の分析チームっていうのは、ここ石と砂とあるんですけれども、石というのは比較的大きめで、1回目と2回目の着陸で混ざらずに取って帰ってきたものです。で、これについては岩石として、それからそれを構成するさまざまな鉱物がどういうもので、でどういうふうにそれらが組み合わさっているのかっていうようなことを、特にですね、世界の放射光施設のネットワークを使った非破壊分析を行って、三次元的に、岩石や、岩石や鉱物の、組み合わせを調べるということを行います。で、また物性計測なども行って、私たちがリュウグウで見てきたもの、リュウグウを見て考えてきたことについて、それがどういう石の素性によるものかということを考えます。で、これらを通じてリュウグウが形成してどう進化してきたかについて考える。で、また砂の分析チームというのは、細かい砂を使うことにをですね、電子顕微鏡によって表面や内部を、非常に丁寧に観察して分析をします。で、これでその小惑星リュウグウっていうのは、小さい粒子っていうのは表面が体積に比べて多いので、リュウグウの表面でどういう地質プロセスが起きて、宇宙風化という、太陽からの粒子線による、ちょっと日焼けのようなものですけれども、そういうものがどうやって起きたのかっていうことを調べる。で、これはこういうことが非常に重要だっていうのは、初代のハヤブサが持ち帰って、糸川の粒子で分かったことですので、その糸川で得た知見をもとにですね、小惑星リュウグウの場合の宇宙風化を考えるというようなことを行います。で、また揮発性成分、ガスの分析チームはコンテナの中のガスの分析を引き続き行い、また固体粒子からガスをですね、加熱するなどして抽出をして、水素や窒素、酸素や気ガスといったものの元素や同位体組成を決める。
で、また、これもですね、ある種の同位体を使うと、いろんなプロセスの年代を決めることができる。これを通じて、小惑星リュウグウの材料がどういうものか、それからどういう地質学的なプロセスをリュウグウが経てきたのかという歴史についても考えるということを行います。で、有機物に関しては2チームありまして、でまずはその僕らが知っている地球外物質は固体の有機物が分離生成されるということが分かっています。でリュウグウについても現在有機物の存在が期待されていますので、固体の有機物を取り出して、さまざまな分光法を使って、どういう分子組成、同位体組成を持っているのか、でどういうふうな構造をして、それが石の中に分布をしているのかということで、リュウグウそのものの起源もそうですけれども、地球外有機物がどういう起源を持っているのか、でどう進化したのか、でここで進化したものが地球に生命の材料としてやってくるので、地球にやってくる前の生命材料の最終進化の場としての小惑星を考えるということを行います。でそれはもう一つのチームでも同じようなことを行って、固体になっているような複雑有機物ではなくて、分子として存在しているような有機物をさまざまな溶媒を使って抽出をして、クロマトグラフィーと呼ばれるいろんな分子を細いところを通り抜けさせて、性質の違いによって出てくるタイミングをずらすことによって、その分子をきれいに分けて分析するというようなことを行って、同じくですね、リュウグウの起源やその有機物の起源や進化ということを考えるということを行います。ということで、現在ですね、この初期分析チームは、かなり、なんていうんですかね、楽しみにしつつ、準備に向けて非常に忙しい時間を送っているんですけれども、10年越しにようやく手に入れたサンプルなので、世界のですね、いろんな H を結集させて、分析を行って、リュウグウの石や砂の声というのをちゃんと聞いて、また皆さんにご報告できる機会があればいいなと思っております。その時にはぜひですね、太陽系の始まりであるとか、地球の海や生命の材料についてお話ができるといいなというふうに思っています。以上です。ありがとうございました。